なんでそのでかいのやろうとするお前成功な見てんだかしてもええけどそれしたいのいや気になるなと思ってこれシャボン玉ってわかんない何シャボン玉シャボン玉の花やろうかやんのいやええけどでも不権よね火薬だから何じゃないのくっつけれるわけないやんついてたらあかんやろ見えへんどこがシャボン玉なん？意外と早っ。早かったね。貸して。全然シャボン玉じゃないやん。何がシャボン玉なん？わからん。何やそれ。ちゃんと使えん。そのとこ持つかね。ほら。上手。いいやん。早っ。パパ上手だね、見て。そう。動かすかね。ほら。でも最初で燃やしすぎたんだよ。まだやで、まだやで、ほら。見て、ほら。そのまま入れていいよ、入れていいよ。ほら、まだいってるで。上手。ほら。これええやん、仲いいやん。ほらほらほら、まだいってるで。お前持つとこおかしい。でも火がついてからやって。ついてないやん。ついとるやん。ついとらへんわ。なんでヴィンテージってわかる？昔のやつよ。ああいうガラス。なんか子供の頃にあんだけ毎日遊んだらさもういいかなと思うじゃん。おもろいやろけど。子供の時の花火と大人の花火でまだ違うんよ。フォレストなんちゃらフチキョウ。ママと前行ったとこはグランピングのとこ。お前も一緒に行ってくれんの？ママな。ママと一回グランピング行ったとこ。一泊10万ぐらいのとこや。そうなんだ。だからお前休みやったら手行ったんで。12月2日は取り上げたら休憩するか。置いてて。ちょっと冷めてから食べる。切れるようになったもんで。なったよ。とりあえずまださ難しい帯の結び方とかできるけど、着物自体は着れる。そうなん？全部やっちゃいそうやな。全部やっちゃってもいいよ。2個もいい感じになくなってきた。すごい短くなった。思えた。今日全部長いこと持ってな、これ。高尾。
早いよ。だよ。えら早いね。そうお腹すいた？やろうか？ご飯。チーズも入れた。いい感じ。どうぞ。ありがとう。熱いじゃありません時は。美味しそうね。そうだね。うん。天才ホットドッグ。コーン食べよう。オープン。オープン。うまっ。これ。おいしいな。うん。